なに急げたら転ぶぞ。大丈夫だよ、お兄ちゃん心配しすぎ。本当か、平気平気。かすみも大きくなったな。違う、そういう意味じゃなくてだな。あ、夢か。誰もいないわけでもないがと。まったく、こんなもんばっかり。お兄ちゃん、それ私の。ああ、わかってるよ。お兄ちゃん、ありがとう、お兄ちゃん。そんなところで寝てると風邪ひくわよ。寝てないよ。病欠からそのまま退職、ニートになるケースも多いっていうよね。そんなことないから。私も一応かすみのことで本いろいろ読んだのよ。わかったから。どうだかね、まったく、かすみだけでも大変なんだから。わかってるってば。ねえ母さん。何？かすみはなんで引きこもりになっちゃったんだろうな。そうね、本読んでるんじゃないのかよ。一人一人違うんだからわかるわけないでしょ。どういう理由なんだろうな。あの頃からだよな、かすみの様子がおかしくなったのって。え、ダメになった？どうしたの？何か急用でも？だって私明日見たいドラマがあるし。だって昨日約束した時はそんなこと。だからその時は忘れてたんだってば。でも私そういうしつこいのって好きくないかも。あ、いやそうだよね、見たいドラマがあるんじゃ仕方ないよね。また今度の機会を楽しみにしてるからね。今回は残念だけど、やっとデートまでこぎつけたってのに。こりゃ脈なしってことなんだろうな。よりによってドラマかよ。レストランはキャンセルするしかねえよな。キャンセル料もったいねえ。あ、かすみ？え？で、会社の友達と約束してたんだけどさ、急用が入っちゃったらしくて、せっかく予約したのにもったいないだろ。
だからさ、そのデートというかさ、こいつも部屋にこもりっぱなしだからな。いつも髪はボサボサだし、いつもヨロヨロのスウェットだし、それに毎日風呂に入ってるのかな。まあ一緒に食事でもどうかなって。いやほら、最近一緒に出かけたこともなかっただろ。お兄ちゃんと一緒じゃ嫌かもしれないけど、たまには外に出るのもいいと思うんだよ。そうか。じゃあ明日、俺の仕事が終わった後に直接店で待ち合わせな。いや、マジで驚いたよ、かすみが。そういえば最近、かすみの顔なんてよく見たことなかったよな。前髪で隠れてたし。いつもヨレヨレの服で猫背だったから気がつかなかったけど、こいつ、こんなに育ってたのか。あ、いかんいかん、妹相手に。すまん、かすみ。少し休んでいかないと。あほら、そんなに急げたら転ぶぞ。大丈夫だよ、お兄ちゃん心配しすぎ。本当か、平気平気。おかえりなさい、お兄ちゃん。おう、ただいまって、かすみもさ、普段もあの時みたいにすればいいのに、なんてな。かすみ？あれはお兄ちゃんだけの私だから、そのいつもはじゃなくて、お兄ちゃんと一緒の時だけ。ほら、かすみ、この旅館とかすごいだろ。一部屋ごとに露天風呂がついてるんだよ。で、運よく予約取れて、一応
こらな。見てみろよ、かすみ。ここ露天風呂付きで、これならお前も平気だろ。早速入るか。それとも晩飯の後に。よし、帰るまでに10回は入るぞ。お風呂だけじゃなくて、お布団でもエッチしたいなって。いや、ただせっかくだから温泉に入りたいってだけなんだけどな。あ、あと10回もするのか。